れが備前か、ここがマジか。いやー、やっぱ西のトラックちっちゃと走るな、すごいな。団地やな。こんな道でトロトロしてどうすんのみたいな気迫を感じる。いや、そんな飛ばしてはらへんでそんな飛ばしてはらへんねんけどさ、確かほんまなんも見えへん。砂のせいで、鳥取砂丘の砂のせいでほんまなんも見えないっすわ。あれか、そのコートができそうでできひんかった感じが、戦車のないや、もうちょっと時間くれたら固まらせられたのになみたいな。でチャッとしたとこで今かき回されるからやな。これもうちょっとですわ。スプラッシュマウンテン、ツッコミが冴えないです何がスプラッシュマウンテンかーいの、何やめとんねん、寝ぼけとんちゃうか。そうでーすそうそう、全然起きてんねんけど、この地図の右らへんにある白い地帯なんやろで見せられへんのは残念やけど、なんか俺の右手の範囲にやな、すごい白いとこある。そこだけ地図がお昼みたいな軸がある。山なんかな、何やろ。山やっていうならもう僕十分今登ってるんですけど下ってるというか、高さ制限的なやつあるから。あ、確かにビビるな確かにそれはビビる怖いなトラック、あんま高さあると。いけるよ高さ全然いけるよ。なんとかして高さ OK って言ってあげたいな。ほんま道見えへんわこんな綺麗にテッカテカになる道知らんわこんなでっかでかになる。俺のライトどこでついとんの。消した？あ、ついてる俺のライトついてるみたいな。あ、すげえな。目先しか見えへんわ。ボーンって言ったらそれは俺が道間違ったってことやからな。うわハマった。ハイドロプレーニング現象。そんな深いとこある？じゃあ俺のタイヤの溝がないんかわかった俺のタイヤの溝がもうないんや。完全にタイヤ浮いてるもんな。おーってなった。なるで、ならへんかった。ごめん、嘘ついた。よっぽど深いんやんけ、じゃああっちがあれここ深そうやなと思って飛び込んだらさ、なるぞと思ってなるねって言ったってやのにならへんやんけ。晴れの国よ俺の何が晴れの国だ。浮いてるタイヤがもうバラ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 じゃないんすよ。はいはいはい。もう見えない
ちょっと待って、これ岡山名産用水路にハマってるとかじゃないよね。こんなバカって用水路じゃないよね。こんなパパパパパパってある？遊んでんちゃうねんこっちは。面白すげえな。なんなんパパパパパパ県民どう生活しとんの。雨やばー、さっさと着こう。あと1時間大変になるかもしれんしな。うっせえ。どうしよう上や。見えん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 。ええな、テンション上がるな。タイヤは持ってかれるしよ、前は見えへんしよ、暗いしよいいねこれでも密足しやってんだからな。人生やりきれへんな。リパライドリパライド。ハイドロプレーニング現象。あ、ピシャってかけられちゃうどこに行ったら台風から逃げたことになるんだろう。完全に今南に下ってんねんけどな。あ、丸中さんやイオングループの四国でお世話になりました丸中さん。岡山にもあった。俺は今またなんか高速に乗らなあかんのか分岐を左方向です。岡山道か今度は。よろしくね。ちょ待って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 。スピードメーターの素の字も見えへん。待って待って、場所を考えてスピードメーターの素の字は見えてやんと。あ、来てないうちにやなまあでもこの辺封鎖される前でよかったな。たまらんねもんな。さっさと抜けてしまうとさ、通行止め食らうかもしれんもんな。そうなったらほんま最悪やで。出られへんこれ逆にもうワイパーが邪魔なのか早ければええってもんちゃうで。車もピカピカや今までこんな光ったことないぐらいピカピカじゃんか。さっきは歩いてる時にこんなん比べてたらお前死んでるぞほんま肺炎じゃん。肺炎だろこんなもん。飛んでもらえええなああ、なんでもかんでもええなって言っといたらええみたいなとこあるわ。彼の国に入り始めてんのか俺。逆に今何県やってんやろここら辺の県境全然わからん。おー滑るわハイドロプレーニング現象がうえーいってなった。あれ全然ハンドル振ってないですからね
勝手にやな、最有機やな、じゃあってなったで。やばす、見えない本当に見えないいい加減にして。ノリで走ってる、嘘やで嘘こんなん言うたらほんまめちゃめちゃ怒られてしまう。ノリで走ってるとかあれを言うとるんだ待てや、こんなんやっぱ見えへんやろよ。ノリで走るしかないやろよ、こんなもん。行く前行く線のこう選択肢をやな、たまたま正解してここに来てるだけやぞ。でもトラックさんも全然速いねんな。ガタガタ言うことじゃないんやろな。何を若造が喋っとんねんみたいな。およそ3キロ先、左方向ジャンクションです。ジャンクションついに深い山道やな。わしだけかい、わしだけかい、誰も岡山には行かんかい。岡山空港あんねや。岡山に空港あんねや、知らんかった岡山に空港あんの。傾いてる傾いてる寝かせないね鳥取からの川山への道は僕を寝かせないもの、眠気一つないものもうだって雨のステージあり、ハイドロプレーニングのステージがあり、見えない山道だ。で最後はもうなんか地面すら揺らすんじゃないかっていうぐらいのサービスぶり。ほらもう寝てられないよ。笑わっしょ。でも先週にはきっつい台風一発来とったやん言うたら。せやけどなんか意外となんか爪痕らしきもんはまだ見いひんな。広島あたり行ったらまだ残ってんのかな。なんかいっぱい酒やなあかんとこあんじゃんかなと思ってたけど、今んとこ全然やな。そんなとこまで来て車水没させられへんってな、帰れへんなるなんか単車買って帰るわ5万10万ぐらいで僕前ですわっていうか、楽しいねやろな。いや悲しいけどさ、とりあえずレッカー車で運ばねやろな。さすがでも空港に繋がるだけあって綺麗な道やな。岡山に空港ってあんのかい、聞いたことないわ実は結構ちょくちょくあんのかな。奈良空港みたいな。奈良はないですよごめんなさい。ほんと京都も聞いたことない。あんのかな、知らんだけなのかな。砂丘から虫連れてきちゃったよく自販機にたまについてるバッタの超ちっちゃいやつみたいなやつ飛ぶんですけど、バッタの超ちっちゃいやつみたいなボディしたやつ連れてきちゃった。やめて、ナビの上で暴れないで。横風すげえな。でも大体な、もう大体は
飛島とかあの辺の横風を食らってたらもうどこ行ってもやれるよ君らもう大丈夫。あれが多分最強やと思うわ。